きます。高知県よさこいアンバサダー国際チームの皆さんです。よさこいアンバサダーが中心となり、世界15カ国の踊り子が集まる国際チームです。よさこいの魅力を世界発信しています。オリで懸命に戦う選手と世界中で頑張る踊り子を重ねた世界への応援歌 GO を披露します。それではよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。高知県よさこいアンバサダー木津田国際チームと申します。私たちは世界15カ国100名で活動しておりますが、現在パンデミックの影響があり、50名以上の踊り子が海外から入国することができませんでした。本日は40名、そして私たちの音楽を担当しているプラチナリゾートをやる気めぐみ、そして青葉川の音楽が一緒にお送りいたします。そして本日は青葉川の2人歌のデビューをしております。どうも皆さん、ありがとう。はい、青葉川の皆さん、温かい声援をいただけたら嬉しいです。フラチナリズムの森直文さんの歌も楽しんでいただきたいと思います。それでは頑張りますので、よろしくお願いいたします。さあ、世界中の仲間たちに向けて一生懸命踊らせていただきたいと思います。皆さん、手拍子よろしくお願いいたします。それでは参りましょう。白波立つをこの曲は我々の知らない曲でございます。またいい曲のあることは間違いない。それは違うんでいい曲すぎるんで僕たちの曲にしてもよろしいでしょうか。いただけますか。後でデータでください。すみません、失礼いたしました。素敵な曲でございました。さあ、絆国際チームと申します。はじめまして。皆様、ぜひとも曲が流れましたら、どんな曲が流れても手拍子よろしくお願いいたします。今日はね、声援はできないと思いますけどもね、皆さんの目で声援をね飛ばしていただければと思いますので、よろしくお願いします。それでは改めて参りそうでしょうか。どうでしょうか。みんなからまたお願いします。ありがとうございます。得意でございます。むしろな顔してます。すみません。さあ、横浜よさこいということでね、開催できてね、なかなか今、開催するのが難しいという中でね、よさこいを愛する方たちが集まって、この絆国際チームもね、本当、世界15カ国の踊り子が集まって、今日はね、主に日本人が多めでお送りしておりますけども、それも気持ちはいつでもグローバルということで、皆様、世界中の踊り子の魂を胸にですね、この40名の踊り子で踊りたいというふうに思っておりますので、ぜひともね、もし曲が流れた暁には、最悪はアカペラでいこうともちろん思ってますけども、まもなく曲の方流れますので、申し訳ございません。いや、もう全然気にしないでください。申し訳ございません。気にしないでください。最初からしっかり歌っていただきたいありがとうございます。よろしくお願いします。進んでください。よろしくお願いします。すみません。ありがとうございます。それでは参りましょう。手拍子をお願いいたします。We are Kizuna. Ready now. We are Kizuna. We are Kizuna. Ready now. We are Kizuna. Go. 「
カ、イギリス、インドネシア、イスラエル、フランス、シンガポール、ポーランド、中国、フィリピン、オーストラリア、日本。行こうか行こうか。ありがとうございました。